をしているこちらのロンシャンのバッグの中身を紹介したいと思います。このバッグは社会人時代に通勤バッグとして購入したものなんですが、社会人を辞めた今も日常的に一番愛用しているバッグです。こちらのバッグがデザインが可愛いのはもちろんなんですが、持ち手の部分は革の素材になっていて、本体の部分はナイロン素材なので、カバン自体がすごく軽くて荷物が多い日でもカバン自体が重くなりにくいのが特徴なのと、お気に入りの理由の一つです。中を開くとこんな感じで、小さいポケットが一つついています。で、中はかなり広くなっていて、 500ml のペットボトルがそのまま入るぐらいの大きさです。こちらのバッグが本当にお気に入りすぎて、全く同じ色のサイズ違いのものも持っています。こちらは社会人時代にノートパソコンを持ち歩くときにこちらのバッグを使用していました。こちらの大きいサイズは最近は1泊2日程度の旅行の時に使ったりしています。カバンの中身を出して一つずつ紹介したいと思います。まずスマートフォンです。最近新しい iPhone が出てますが、私は変わらず iPhone 12 Pro を使用しています。で、カバーがこちらのディオールの黒いカバーもお気に入りで使っているんですが、最近はストラップ付きの透明ケースをつけて行動することが多いです。次にお財布です。こちらは2年前の誕生日に夫がプレゼントしてくれたディオールのお財布です。ここにディオールのロゴが入っていて、カードもたくさん収納できます。上にお札が入っていて、こちらに硬貨が入ります。こちらは診察券だったり予備のクレジットカードを入れているカードケースです。これがセブンイレブンの一番くじで引き当てたベルモットです。ベルモットは自宅の鍵につけていて、ベルモットを引っ張れば鍵がすぐ取れるようになってます。中身はこんな感じで、カード類、診察券類を入れているのと、あとは念のためにお札を少し入れています。小さいバッグ、本当に中身があまり入らない小さいバッグを持ち歩く日は、お財布の代わりにこちらにいつも使っているクレジットカードだったり免許証を入れて、このカードケースのみを持ち歩いています。次がエアポッツ。今まで何度かバッグの中身を紹介していて、毎回裸だと思うんですけど、未だに裸です。いいケースが本当になくて、なんかもうずっとこのままなんじゃないかなと思ってます。ハンカチはその日によって違うんですけど、今回はこのウルラのハンカチを入れてました。ロンシャンのバッグはバッグ自体がとても大きくて大容量なので、ポーチも少し大きめのポーチを入れることが多いです。これはジェラートピケとピクミンのコラボのポーチで、このチャックの部分にピクミンに花が咲く液体がついてます。これがすごく大きく開くので、中が見やすいし物が入れやすいので、すごく重宝してます。ポーチの中身を紹介させていただきます。まずはティッシュです。これはいつも念のために持ち歩いてます。イソップのハンドミスト、こちらは電車に乗った後とか外で外食する前とか必ず使っています。液体のタイプもあるんですけど、これはスプレータイプです。7月に限定発売されたバレリーナというカラーのミラーです。中は両面鏡になっていて、拡大鏡と通常の鏡がついているので、とても使いやすいです。次にハンドクリームです。京都の幼児屋さんで購入したハンドクリームです。昔からこのハンドクリームの香りがすごく大好きで、久しぶりに見つけて購入したのと、サイズが小さいのでポーチにも入れやすいし、小さいカバンの時もカバンに直接入れたりしています。油木製の香りも数量限定で売っていて、店頭で匂いを試してみたらすごくいい香りだったので購入してみました。で、まだこちらは未開封なので、これを使い終わったら次こちらを使おうと思ってます。次にリップはその日によって入れてるものが違うんですけど、最近定番で入れてるのがこの2本で、こちらが松本清って売ってるんですけど、オーガニックカラーリップスティック、色付きのリップです。これが保湿もできてほんのり色もつくので、
ポーチには必ず入れるようにしています。これがロム&のウォーターティント12番。これがすごく色が可愛くて、こういう秋にぴったりなとブラウンみのある赤、すごく可愛くて最近はこれをつけることが多いです。次にラブチャームのコームです。これは妹に誕生日プレゼントでもらったんですけど、静電気が起きない櫛なので冬場にぴったりだなと思います。白のホワイトリリーのオードパルファン入れています。香水はその時によって持ってったり持っていかなかったりするんですけど、こちらが大学生の頃にずっと愛用していた香りなんですけど、久しぶりにミニサイズを購入してポーチに入れています。あとは目薬と絆創膏と頭痛薬、これは必ず持ち歩いてます。ジェラトフィケのポーチは使いやすいものも多いし、何より期間限定で可愛いデザインが出ることが多いので、結構ネットでチェックしたり定期的に店頭で見たりしています。で最後がエコバッグです。でエコバッグは今回はこれを入れてるんですけど、その時に応じて持っていくものは毎回変えていて、小さいカバンの時はこちらのエコバッグを入れることが多いです。開くとこんな感じで結構小さめなエコバッグです。あまりこの大きさのエコバッグを見かけないなと思って、渋谷のヒカリエでこちらは購入しました。結構コンパクトに畳めるのもお気に入りのポイントです。で次が一番利用回数が多いエコバッグなんですけど、これは新宿のお店でたまたま見つけて購入したんですけど、そこそこ大きいエコバッグです。なんて言うんだろう、チュール、ちょっとチュールっぽい素材になっていて、ここにバラの刺繍が入ってます。こちらも割と薄めに収納できるので持ち運びがしやすいです。で最後こちらがディン&デルーカのハワイで購入したものなんですが、畳んでる時点から少しこうかさばるので、出かけた際に帰りスーパーに寄る時だったり、少し大きめのものを購入する予定の日はこのエコバッグを持っていきます。こんな感じでサイズもかなり大きいので、食材を購入する時は必ずこれを持っていきます。こんな感じでエコバッグはその時の予定だったり持っていくカバンによって適したものを持って行ってます。ちなみに大きいサイズの方だとサイズ感はこんな感じになります。これは持ち手の部分が長いので肩にかけて行動することができます。小さいサイズのものと比べると結構差が出ます。